こんにちは、アタックス Vlog の白石です。今日はですね、ここ道志の森キャンプ場に来てるんですけど、道志の森ね、キャンプ場初めてね、来ておりまして、だんだんね、日も落ちてきて、そろそろね、火を焚こうかなっていう感じなんですけど、実はですね、先日、ちょっと僕が今まで使ってた、焚き火台がですね、やっぱ経年劣化によるもので、破れてきたんですよ。破れてきたんで、新しいね、焚き火台を買ったということで、今日はね、その紹介をしたいと思います。で、今回新しく買った焚き火台なんですけど、この焚き火台なんですけど、焚きトラっていう焚き火台を買いました。ピコグリル欲しいなってちょっと思ってたんですけど、本家ピコグリルって結構いい値段するんですよ。いい値段する分、素材もいいし、やっぱ使い勝手もいいっていうこともあって、なるほど納得だなって思ってたんですけど、ちょっとね、やっぱ手出しづらいなっていうこともあったんですよ。ただ、僕やっぱりスーツケースでキャンプしてたりっていうのがあるんで、なるべくだったらコンパクトに行きたいなと思って、ちょっといろいろ探してたんですね。で、探してたんですけど、発送がすごくかかるということがありまして、ちょっとキャンセルしたんですよね。だったんですけど、フラビーさんから今回のね、焚きトラちょっと紹介いただきまして、すぐ届いたんですよ。注文した翌日に発送されて、その次の日に届いたんで、今回はね、ちょうど道志の森、キャンプ場に来ておりまして、せっかくなんで、こいつを使ってね、紹介をしていけたらなと思って持ってきました。というわけで、焚きトラ本体なんですが、これ、こんな感じでして、サイズで言うとね、A4 サイズの袋に収まっております。で、商品がですね、これです。焚きトラ。ちゃんと説明書もですね、準備されておりまして、中を開くと、こんな感じですね。中のセット内容、あと組み立て方法がね、結構詳細に書かれておりまして、今回僕が買ったのは、この赤枠のある基本セットを買いました。で、中に入ってるのがプレート、フレーム、五徳、あと先ほどお見せした収納ケースになります。で、こちらの方の、組み立て方なんですけど、結構詳しく書かれておりまして、注意すべきはここですね。手袋を着用してください。これがね、注意書きとして書かれております。で、あと背面に至っては、美味しいクッキングレシピっていう風な感じで、発酵なしピザのね、レシピが書いてあるんですけど、これね、せっかくなんでちょっと試したいなーって思ったんですけど、これまたね、別の動画でね、やりたいと思います。今回は、この中のね、本体の紹介というところでご了承ください。で、こちらがプレート。で、こういう形になってるんですけど、こんな感じで開きます。フレームですね。こちら、フレーム。分離できるんですけど、左右上下という感じで分かれております。五徳が2つついておりまして、片方はくっついてるんですけど、こんな感じでくっついてるんですけど、こっちは広がっております。いろいろレビューを見てると、少し外側に広がるっていう風なことが書いてあって、そこの差はありつつも、本家ピコグリルとそんなに変わらない感じです。じゃあ、キャンプ場でありながらね、この、測りを持ってきたんですけど、早速ね、ちょっと重さをね、測っていきたいと思います。プレートですが、これを乗っけると、251g ですね。で、次にね、このフレームを全部乗っけていきます。ドーンと。で、これを乗せると、481g になります。で、さらに五徳を乗っけると、614g ですね。これがですね、基本セットの重さになります。
まだまだない。ダメですよ。こんなチャンス。断念してた。あれあれ。セイバーさん甘いいいかなと思ったけど、すごく甘いが。道志の森でね一晩、焚き火をしましたが、使ってみてですね、こんな感じで結構焼けたんですけど、焼けたらこんな風に、反っちゃうんですけど、この反りがね、次回使う時に、はめやすくなるかなと思っております。最初初回、開けた時はですね、真っ平らになってたんで、結構それがですね、硬さがあったんですけど、これで次回はもっとね、組み立てがね、やりやすくなるんじゃないかなと思います。で、使い勝手なんですけど、相当良かった。大きい薪をどんどん積み重ねても、全然崩れる様子がなかったんで、これ、初めに買うには、かなりおすすめのね、商品だと思います。あとここの道志の森キャンプ場初めて来たんですけど、めちゃめちゃ良かったですね。今回は川っぺりではなくて割と、広めのところのね平地で、みんなでキャンプしたんですけど、次回はね川っぺりでまたやりたいなと思います。川がね結構いい雰囲気出てたんでね、次回はねそこでもねキャンプしたいと思いますんで、また引き続きよろしくお願いします。今日の動画は以上になります。この動画面白ければいいね評価とね、あとチャンネル登録の方をよろしくお願いします。というわけでね、これから片付けて、家に帰りたいと思います。それではまた。